チェンバーボーン。アップデート7。植林した多くが成長し大量の丸太を確保しがっつり治水工事を行った我らがビーバー。結果中央クレーターが浄化され大量の水をゲット。繁栄を目指しさらなる治水工事を始めるぞー。まずは丘の上の水源を完全攻略するため周辺の木を撤去。伐採せずに引っこ抜く贅沢ビーバー。ここ地味に遠いんだよ。で排水の自動化のために清水弁を安路を置く。鉄の生産は始まったばかり、生産したら直納になりそうだ。お前、暇そうやなぁ。歯車足りなくて保管するタンクがねえんだよ。こりゃ失礼しました。これも歯車必要だけどダイナマイトのために爆薬工場も建設開始。ただいまビーバー村は歯車不足。丸太ならあるぞーってことで、離れたクレーターの水源をダイナマイト使わずアクシを対策することにしました。堤防ゴリ押しで上まで汚水を持ち上げて、マップの裏側に捨てるシステム。マップ端の水源はこれできるから超楽勝。それならこっちもこれでいいんじゃねと思うもなんか味気ないのでやめた。一列堤防10個で丸太120、3段くらいありそうだから丸太360本くらいとコストも高めか？もうすぐダイナマイトも使えるだろうし、こっちは爆破で整えましょ。掘った方が見た目もスッキリするぜ。てなわけで歯車製造所追加して爆薬工場建設をせかす。微妙な生産調整入りまーす。あ、気づいたら中央クレーター湖の排水先の水門完成してた。これでクレーター湖貯水するとき水位をもう少し高くできるぜ。水門開放。川の水位がフル回復、干ばつ残り5日だし川が干上がる心配はないな。まあまだ丘の上に貯水もあるよ。アクシオ対策予定の清水弁が完成。オラたちの村に清水弁が来た。まだ汚水を流す先を作ってないのでダイナマイトでサクッと掘りましょ。行くぞー、はっはー。小さな爆破だけどビーバーたちにとっては大きな一歩だぜ。でこっちは汚水用の清水弁と、このままマップ端まで掘る簡単なお仕事。さて干ばつ残り3日になったし、水門全開放して余ってる水も川に流しときましょ。干ばつ16日だがまだまだ余力がある感じだ。と思っていた時期が私にもありました。やっべえ、タンクの水空になってたまずいもうビーバーカッサカサになってんぞ。あわわわわ。原因はポンプの稼働ミス。クレーターと丘のポンプで賄うつもりが両方とも吸い尽くしていた。とにかく急いで川の水を汲めなんなら直飲みでもいいから。怒りの24時間労働設定。水を汲むまで寝ることは許さーん。喉の渇きで辛いだろうが川に水はあるんだ。なんとか耐えしのいでくれ。あ、干ばつも終わった。もう川にビーバー放り込みたい。投げても意味はない。命に関わる喉の渇きを感じようとも奴らはシャワーやプールの水は飲まない誇り高き生き物。いのーちの水。さあビーバーたちはどうなった？カッサカサになってお亡くなり。順調に開発進んでたのに。泣きながら生産体制を縮小した。そして前回病気になってニート生活してたジティドが、漏水大往生したところでみんなに水が行き渡った。50匹近くいたビーバーが残り32匹になっちゃったよ。安定のやらかし糸かなし。はっはー、もっと数が減っちまって建設工事も少し進捗遅れております。それなのに空気読まずアクシを警告を出しちゃうハード難易度さん。すでに排水路で対策済みではあるけど、完全攻略工事のテストもしたいよ。なお、クレーター湖はこんな感じで超潤っております。こんなに水あるのにビーバーを干からびさせるのがうちのレイムさんだ。それはもう忘れて。アクシオ発生まで残り 0.5 日、微妙に工事終わらず。なお水が溢れるかもしれないので、右側も排水工事予定。もう定時だし今回は間に合わないか。アクシオが来たどー。日数は11日、期間としては楽勝な部類。あそこのお前何をしてる？汚水はもう来てるぞ。汚水溢れる水源にて土を振るう、そのものの名はアルジム。大危険を顧みずダイナマイトを設置したかあとは任せろ。はっはー。そしてこの万有にすら見えたこの行為が奇跡を起こした。やったぞ、清水弁の上に溢れていた汚水がマップの外に流れていくぞ。こうしてアクシオの汚水は制御され、水源完全攻略がなされた。この功績は未来永劫ビーバー氏に刻まれるであろう。英雄アルジム。いやー2マスじゃ排水しきれないもんだと思ってたけど意外といけるもんだね。右側の工事は中止で良さそうだ。わずか8サイクルでアクシを完全攻略完了だよ。いえまだこっちの水源の工事終わってません。そうだった。せっかく綺麗な青い水が溜まってたのにもったいない。多少は工事進んでたようだが、丸太ゴリ押し作業がまだ残ってるな。
繁殖ポットで増やしましょう。まずは減ったビーバーを復活だぜ。丸太置き場を近くに作って、汚水対策工事も真面目にやりました。最初から真面目にやりなさい。これ急ぐ必要ないし。言い訳すな。で数日後無事丸太でゴリ押し汚水対策が完了。一番下の段に清水弁もあるから自動化もできたぜ。しっかり汚水を検知して止まったようだし、数サイクルしたら溜まった汚水も流されるかな？綺麗な大量の水、ゲットだぜ。いのちの水。最初のアクシオだったが完全勝利の結果で終わったぜ。せっかく作ったアクシオ用の排水路使わず終了。つかハード難易度で8サイクルまでアクシオ来なかったのもある意味レアだぜ。4サイクルとかで来るとほんま地獄やで、前シーズンでやったフォークテールは一度滅亡したし。まだ見てない方はチャンネル概要欄からご覧ください。露骨な宣伝入りまーす。手水だばー。排水路は作ったけど勢い強いと受けきれん模様。だーめんどくせー、こっちも清水弁で自動化するぞー。めんどくさいよな。こら工事しようとしたら爆薬がないじゃないか。と思ったら私が倉庫作り忘れてたけん。ほんと学習しねえビーバー脳だな。で川の放水自動化システムは、こんな感じで一番下に清水弁をつけるつもり。ダイナマイトで掘り下げて、マングローブ育成に適した水位にする感じか。これでプールやシャワーも水位を気にせずいつも使えるよ。干ばつ発生3日前、いい感じに奥のクレーター湖も浄化。向こうのクレーター湖もいい感じだし、ちょっとやそっとの干ばつならいくらでも耐えれそうだぜ。さて科学ポイントも溜まったしちょびっと工場区に手こ入れしようかな。ビーバーの数もだいぶ回復してきたし工場増築か？エンジンを解放して動力ゲットだー。丸太を燃やして動力を得るアイアンティス固有のつよつよ施設。貴様らの仕事は今日で廃業だー。回してる姿は愛らしいが4匹もそれにつきっきりじゃ効率が悪いぜ。で空いた場所にエンジンホイット。ビーバーたちの産業革命が今始まる。エンジン動力、よーし、精錬所と爆薬工場を再稼働せよ。このマップは水車置きづらいから、エンジンマジありがたいぜ。そして新たなダムが半分ほどできたところで干ばつ到来。期間は16日、やばくはないがそれなりに長い。今後エンジンで丸太を消費することを見据えて植林のため初期のベリーを撤去。さらば不人気食品のベリー。一応繁殖には使うから、少し離れたところにベリーはすでに植えてあります。こういうところは計画的。川の自動化が完了。これでおもらし卒業だぜ。初期に作ったダムもこれでお役御免だね。今後は開放状態で良さそうだな。様子見たら撤去しましょ。水源手前のダムはちょっと壊して再利用。ここの水位を自動調整するため清水弁をつけるよ。手前の水位を自動で判別して、溜まったら水門が閉まって左に流れ中央クレーター湖に流れる仕組みだな。ギリッギリの水位調整。歯車が溜まったので2機目のエンジンを作るどう？さっきタンクの水不足でがっつりやらかしたのに、水のタンクよりもエンジンを優先するこれがうちのレイムさんだ。オットベリーの撤去ほぼ終わってる。がっつり多くを植林して、目指せ丸太富豪。アイアンは資材置き場が狭いから、なかなか丸太が溜め込めない。はっはー。排水路を3マス幅にしてるのか？ 3 マス幅なら自然蒸発も遅いし、緑地範囲も広がるからここも水路にして植林予定。なーる。そんなわけで水門はこの辺でいいかな？水に困ってないけど自然蒸発を恐れ割と手前に水門を作るストイック設計。さて2機目のエンジンが完成。ついにこれを解放する時が来た。氷にせよ、ナンバークランチャー。動力だけで研究ができるアイアンティスのチート施設だ。設置場所に困り道がガタガタ。おい。まあビーバーが通勤するでもなしこれでいいや。適当だな。でナンバークランチャー建設には歯車100個とかもいるので同時に工場も増地行く。ビーバーの数も50に戻ったし、やらかした分の労働力も回復だぜ。さあ歯車を量産するのだので発明家は縮小です。今日から肉体労働で頑張ってください。空いた土地にはちょっと大きいお家を建設。ベリーと水で増やせビーバー。そうだ鉄の在庫できたし、鉄を使う装飾もアンロックしてきましょ。そして効率重視でなんかあれな見た目の火鉢が設置された。いいじゃん雰囲気あって。微妙。ここには時計をつけよう。科学ポイントが足りません。ナンバークランチャーさん、早く来てくれー。うるせえ叫ぶな。ごめんちゃい。ナンバークランチャーでもう科学ポイント余裕かと思ったら意外と建設に手間取ってるね。歯車100個が地味に重い。翌日発明家の頑張りで時計をアンロック。
発明家最後の発明が時計ってのもなんかオツだな。歯車の生産を待ちわびる日々。干ばつも残すところあと2日程度だな。16日程度の干ばつならクレーター湖の水だけで平気な模様。ポンプで吸っててもまだ余裕あるな。水位の調整とかもっと簡略化できそうなので、ダイナマイトで掘って川の底と水位を合わせる工事を開始。で夜になって考えをちょい改め、がっつり掘るから効率良い3マス幅で計画を変更。全シリーズで学んだことはさすがにまだ忘れてないビーバー脳であった。命の水。清水弁も完成して水位も自動化されたし、おもらしも卒業でだいぶ完璧になってきたな。と見せかけ、水だばー。自動化したのに盛大に漏らしてんじゃねえか。一ギリッギリを狙いすぎたね。こりゃ微調整が必要だな。さすがに満水 0.05 下げただけじゃダメか、0.1 にしよう。うちのレイムさんはめっちゃ刻んでくタイプです。ハッピー。洪水対策用の排水路が灌漑水路に転身。よしいい感じに緑地化成功。水面をさほど増やさず自然蒸発を抑えつつも結構な範囲を緑地化。夜中にこっそり多くを植林。もっとエンジンが増やせるね。やったね。ナンバークランチャーさんが完成して化学ポイントの自動生産を開始。これでどんどん新しい施設をアンロックだぜ。でお次の歯車の使い道は大きなタンク。つかここまで小さなタンクだけでやってたのが逆にすごい。あやべポンプ沈んでる。おい。ちょうど川と水深合わせる工事してるし、これに合わせてポンプも回収しましょ。開発が進んで必要な高さとかもだいぶ把握できてきたぜ。だらばこんな感じでホイホイホイ。やらかしもあったがなんだかんだで結構サクサク開発が進んでおります。ではやらかしから復興してナンバークランチャーさんが完成したところで最後に街の様子を見て締めましょ。結構賑やかな村になったな。お昼寝ビーバー。ああ、工場増えて毛がビーバーも結構増えたな。お大事に。アルジムの奮闘で作られた清水弁。微妙に上から溢れとるな。マップ外に捨てるのはもったいないからもうちょい修正が必要かな。おもらし水門と灌漑水路。恥ずかしいからおもらし言わないで。へへ。エンジンにより規模が拡大した工場。ナンバークランチャーさんも稼働した。悪潮対策が終わりどうしようかと考え中のクレーター湖。これ咳止めたらすごい貯水できそう。水源が3つだけど満水になるのかな。いい感じの時計台。それ完成してたのな。火鉢もできたしビーバーの幸福度がまた上がったぜ。じゃそろそろ廃業させられそうな回し車ビーバーを見ながら今回はここまで。ビーバーが愛らしいと思っていただけたら、高評価ボタンポチッとよろしくお願いいたします。励みになります。続きが気になる方はチャンネル登録がおすすめなんだぜ。ではまたお会いできることを願って。じゃ、またねー。